皆さんこんにちは。非常識な教室集客コンサルタント高橋貴子です。本日の貴子録のテーマは最後の1秒まで諦めないということについてお伝えしてみたいと思います。最後の1秒までっていうのは、まあ、人によっては大げさなって思うかもしれないんですけれども、実際に本当に諦めないで、頑張る人もいるし、まあ、私も最後まで諦めないタイプなんですけれども、これを毎回できるかできないかで、非常にこう成果が大きく変わるんですよね。例えばクライアントさんにですね、いろんな目標とか立ててもらうとするじゃないですか。で、立ててもらうんだけれども、それをやった時にですね、まあ、ご本人がじゃあ例えばいつまでに、例えば何人頑張るよっていうことを目標立てるとするじゃないですか。だけれども、例えばそれがこううまくいかない時とかも当然ありますよね。で、例えばそうですね、じゃあ〇〇日の23時59分までっていうのが期限だったとした時に、その23時59分まで集めると決めたら告知活動を最後までやりきれるかどうかっていう、まあ、そんな話ですね。これができる人とできない人で、その積み上げがですね、1年後2年後3年後5年後ってものすごい変わっていっちゃうんですよね。要は自分もこれだけ頑張ったし、これ以上人は反応しないよっていうふうに自分が思ったら、脳ってそれ以上の動きを考えないんですよね。で、これは意地汚くもうこうでああでって一生懸命人にアピールしまくってっていうことをしろって言ってることではなくて、まあ、例えば知ってもらう、知らせていくっていう方法が、まあ、最後の方になってくるともうオンラインでしかないと思うんですけれども、例えばチラシをね作るとかっていうのも自分ができる最大限の方法の中の1個だとしたら、当然それもやってみるっていうことも必要になると思いますし、それは最後の最後にやる手段ではなく途中での手段にはなっていくんですけれども、そこに羞恥心とかですね、まあ、こんなことをしてたら誰かに何か思われるかもっていうのは一旦外す必要があるんですよね。要はその自分の仕事に誇りを持って、それを知らない人、困ってる人にどれだけの熱意を持って伝えられるかっていう、この熱量が最後の1秒まで頑張れるかっていうところにかかってくるので、熱量がない人って当然やらないですよね。で、その熱量って実は集客だけじゃなくて、まあ、制約の部分とか説明の時の熱量にも関わってくるので、ここがですねあんまりうまくできない、ないしは自分を可愛がる、羞恥心の方を可愛がるとかっていうことにすることによって、やらないっていう選択肢を選んだ場合には全てがその基準値に沿っていくので、最後までねなりふり構わず頑張った、馬力をかけて頑張る時って必要な時ってあるんですよ。その人と運命の差になってきます、将来的に。で、将来的にどういうふうになっていくかっていうと、私が提唱している自動集客っていうことが上手にできるようになってくると、馬力をかけて頑張った人は信頼を得ているので、もうほとんど集客しなくても毎回講座が満席になっちゃうんですね。で、中途半端にしか頑張れなかった方はずっと集客活動をしなくてはいけないので、まあ、それぐらいの差が出てしまうということです。だからどこかで頑張らなきゃいけない時、特に自分の、ね、名前が知られてない時っていうのは必死になってもうなりふり構わず頑張んなきゃいけないっていう時はどうしてもあります。これは私も経験しているし、他のクライアントさんもそれをできてる人できてない人ということで分かれていますので、はい、最後の1秒まで諦めない、そんな気持ちでやったことがないことはね、一度やってみていただけるといいかなっていうふうに思います。それでは。